ここ。うわあ、キノコ。おびただしいキノコが。ちょっと気持ち悪いレベルで生えてる。これ何？わあ。誰か野営してんのかな？寝れるんかい。ちょっと朝までここで寝るか。なんか山賊に襲われそうだな。体力が上昇した。これいちいち松明をセーブじゃない、装備するとこれがっていうのがめんどくさい。わあ、キノコの里。わあ、人。初見人のおじちゃん。まだ寝てるかな。ここで犬のあれだよね、扱いを。猟犬？ちょっと教えてもらったんで、確かね。寝とるか。そりゃ寝とるよな。どうしよう。読書でもして時間潰すか。座れるとこないの？あった。3時か。おお、パークポイント、オッケー。いた。ちょっと待って。脳血？おお、いいね。おお。へえ。食べ過ぎることなく、逆に飢餓状態にもなることなく5日間過ごすと体力と敏捷さにプラス1のボーナス。へえ。最初の敵を倒すことでしばらくの間。狂乱。もう、バーサク。あ。何これ、どういうこと？へえ。へえ。これは必須でしょ、これでも。ね。OK。教えて。笹生の怪我人を助けてほしいんだ。なぜ俺が手助けを？重要なことなんだ。それで？骨折について何か知らないか。ヘンリー、誰かに手荒な真似をするつもりなら他を当たってくれ。俺は暴漢じゃない、処刑人だ。違う違う、そういうことじゃない、逆だよ。笹生にひどい骨折をした人がいるんだ。何とかしようとしたみたいだけど、今は意識もなく日に日に弱ってきてる。で、修道士たちは手を出さないのか？そうだ、神に委ねるしかないと。だろうな。だが俺たちが助けられないということではない。足のどこが折れてるんだ？足首の上だ。
なるほど。いいか、俺は入室を許可されないだろうが、処置は難しくないはずだ。おそらく2本ある骨の両方が折れている。片方が継がれていないか、正しく継がれてないんだろう。患部を触れば位置がわかる。もしそいつの体重が減っていればなおたやすいだろう。折れている箇所を見つけ出して2つの部分をつなげるんだ。当然痛みは激しいものになる。手負いの獣のように暴れ、そこら中をのたうつだろう。怪我を悪化させないよう、そいつを押さえつける強い助っ人が必要になるぞ。うん、指を肉の中に直接突っ込むのを恐れるな。それと叫び声でひるむなよ。うん、わかった。できればいいけど。うん、できるさ。幸運を祈るぞ、ヘンリー。わあ、そんな聞いただけでやれるもんなのかね、それ。犬の訓練を手伝ってくれないか。いいぞ。中級。より高度な技術に興味がある。最初に基礎を学ばなくていいのか。それをどうすればいいかが分かんないですよね。まあ考えておくよ。犬だって別に犬何もできないでしょ。これほら、なんかできんの。何か必要なものがあるのか。犬を共にしたいんだけど、どうしたらいいのかな。まあなんかそのうちそういうクエストが発生するのかな。ペシックのあのね、あれもそうだったもんね。あのスリー誰かからその教わることでやっとみたいな。あーどうしよう。一旦ここ行くか。でも大丈夫だよねきっとな。行っちゃえ。なお金マークついてないもんね、あの赤い。大丈夫ね。ちょっと腹減ってな。どうもー。オッケーね、みんな俺のこと忘れてるね。オッケー。ロックピック。ここの商人って、商人っていないのか、ここ。こいつか。いや、こいつでもそんな。家が暗い？松明で解決。ロックピック。あなたのような騎士。神のご加護。頼む。ギャー、売ってない。ペシックとか売ってんのかな、意外と。ちょっと待って、そういえばよ、ちょっと待って、錬金先にすっか。久々に来たな。あれ、預けちゃったっけ俺。あるある、250もある。250、ああそっか。はい、オッケー、レベル上がった。もうそろそろなくなるかな。
125個ぐらい作るはずなんだけど。違う、125個かける3だからもっとか。重さで押しつぶされるのでは。大丈夫かな。あと何個？わあ、もう重量がやばい。あと6個だった。あと2回やれば、3回やれば終わりだったわ。わあ。これこんなに重量オーバーになっても大丈夫なんだ。歩けるんだ。ちょっと待って待って待って、そのまま。あと3個作ってしまえ。知るな。もう無理ね。はい。うまい道。本当はいつの間にか18個も買っちゃってた俺。歩けんの？歩ける。おっせ。おっせ。よし。めっちゃ買い物するぞ、ここで。おっせ。あれ？久しぶりやな。全然売れてないじゃないかい、わしのマリーゴールドは。さばけや。何か用でも。買うぜ。では、幸運を。イソップのポーション。あ、懐かれるようになる。ほう。へぇ。あ、なんだ。カゴに追加。雲の糸ってんな。いや、全部買ってやるよ。ビボの怒りポーション。筋力を高め。ベラドーナ全部買う。ラザロ。ああ、これ、これいいやつな。ああ。5分後に来ない、これ。金融指示のポジション。おう、夜目が効くってこと。こ、子守歌のポジションのレシピ。これ、1個買っていくか。なんか眠れねえって言ってた人いたよな。活力。アキレス。胃腸薬。豚のように。若鳥。解毒。何本だった？うわ、4000円だったよ。いけるか？いけんのか？これを。380マリーあるぞ。10円で、10だから、いけんちゃうか？これ全部。よし。で、さらにこれを。ま、ちょっと待って。30。30だから。これ、10個ぐらい売ればいいんじゃないの？これ。な？これで。大取引やぞ。どうにかならないか。ああ、いいと思う。
はい。ほらな。よし商談成立全部歌った。これで、いや、あとロックピックだな、マジで。ちょっと待ってよ。まずレシピは全部読もう。はい。これやばいよな。いいね。よし。で、解毒。弓使い。復興。吟遊詩人。ビボの怒り。胃腸薬。若鳥。はい、シュナップス。マリーゴールド。ラザロ。コンフリーとバレリアン。密造酒。あれ？あー、ミードじゃないんだ。蜂蜜使うミードはないの？いいですね。だいぶ錬金術師としてのあれがあれになってきたな。おう、こういうとこ速攻作れそうだね。で、まあとりあえず今はこれな。あれ、あ、またやっちゃった。自動、はい、終了。26個。問題はロックピックだな。どうしよう、ロックピックを。あいつ売ってなかったのショックだったな。あの誰だっけ、どこだ、タルムバークか。タルムバークの商人が売ってなかった、売ってくれなかったっていう、姿消しちゃったんだよな。ウージッツの商人っている？おるな。ウージッツ行ってみるか。ちょっと、じゃあ寝て、空いてないけど、ちょっと、はい。どうせ今寝るから。読書。読書してから寝る。最適読書空間。おう、水銀と鉛はたっぷりある。さあ黄金を作ってみよう。おう、よし。なんかこれ雨降ってんの。酒場の生活。あ、もうダメか。はい、じゃあ寝る。オッケー。お、飲酒レベルがアップした。オッケー、これで、あ、じゃあ次回、ちょっとロックピックを買わないと。いや、わかんないんだけど、俺なんか多分でも、あそこ、ここのあの宝箱があってさ、その中に、この、モルダバイト
かあるのではと思っているので、ロックピックを買い集めてからそこに行くってことで、ちょっとロックピック買い取りアンギャンの旅に出たいと思います。はい、ってことで今日はこの辺でお疲れ様でした。